洗濯機で単に洗うだけだと汚れが残る。私は家事の時間を自由時間に変えるプロ。実は単に洗濯機で洗っただけだと汚れが取りきれないことが多い。例えば出張で1日分の汗と皮脂を吸った白ワンピはシミワンピになってしまう確率が高い。こんな時は夜中に洗面台に温水を張ってオキシ漬けをする。寝ている間に作業が終わるから簡単。これで皮脂も汗もほぼ取れたからシミの心配がなくなった。夏の汗や皮脂は洗うだけでは落ちにくいなんて辛いけど、簡単な方法でお手入れをして乗り切りたい。